こんにちは、モーリーです。旅は自己投資ということで、今回は一生に一度は行ってほしい東京から45分で行ける神々が集う伝説の島神津島の旅をお届けいたします。美しすぎる海から神秘的な山、そして絶景温泉と揃いすぎた大人の穴場旅行先、ぜひ大画面でゆっくりご覧くださいませ。それではどうぞ。神々が集った島とされる美しく神秘的な島神津島、人口は約1800人。東名の由来は日本神話に登場する神々が集まった場所という説もあり、歴史と神話が交錯する興味深い場所です。透明度日本一に選ばれたこともある透き通った海、東京名湧き水57選に選ばれた豊かな湧き水、花の百名山にも選ばれた豊かな山など、自然にあふれた美しい島には海も山も楽しめるスポットが満載。特に夜に見られる満天の星は美しい夜空を守る星空保護区に東京都で初めて認定された島です。本島に比べて夏は涼しく、冬は暖かいのが特徴ですが、冬は季節風の西風が強く吹く日も多いそうです。トレッキングなど島の散策が目当ての場合は、平均気温が約18度から21度前後の5月6月がおすすめ。海水浴が目的なら7月8月がおすすめになります。アクセスはなんと東京にある調布空港からたったの45分、高速ジェット船で3時間で行くことができます。ゆったり夜行の大型客船であれば神津島まで約9時間55分、電子しまぽしまぽ通貨を使えば島内でお得に過ごすことができますので、ぜひチェックしてみてください。それでは人生最高の島旅を一緒に楽しみましょう。はい、こんにちは、森です。旅は自己投資ということで、今、ラウンジにいます。太りすぎてね、暑くなってきたんで、新兵器手に入れました。これで汗を拭きたいと思います。暑いんで、いいと思います。で、今回は、伊豆諸島をね、ちょっと巡り旅したいと思います。で、最後にですね、小屋さんに、伊東温泉のね、ビュッフェを一緒に行こうと言われてるんで、それをご褒美に楽しみたいと思います。盛岡です。はい。大丈夫ですか。なんか名前呼ばれてました。ギリギリやったのかな。10分前にお越しくださいって書いてて、今12分前なんですけど、毎回怒られるやん。そう。はい、やってまいりました。私は今ですね、調布飛行場というところにいます。こんなところに空港があるなんて全く知らなかったんですけど、東京の調布ですね。ここに小さなね、飛行場がありまして、ここからですね、神津島とか大島とか、いろいろとこう、東京の離島に行けるということでね、船でも行けるんですけど、45分でね、神津島まで行けるということで、僕はこの飛行機を選びました。お値段も船よりも5、6千高いぐらいなんですけど、時間大事っていう人はこっちを選ぶのもいいと思います。たった19人しかね乗れない飛行機みたいで楽しみです。今回からね、でかい荷物に変えたんですよ。足ひれをね入れるために。乗るんかな。本日片道でのご利用ですね。はい。お荷物すべてこちらにお乗せ。体重までかかるんですね。なんと荷物がめちゃくちゃ重すぎて、超過料金9100円も払うことになってしまいました。そんなんあると思わへんやん。5キロ以上の荷物は神津島の場合は1キロあたり350円かかるということで、どんだけオーバーしてんねんみたいな話はしょうがないやんけ。水着とか撮影機材とかあるもんな。だから荷物多い人は結構きついかもしれない。
まあでもこれも経験ですね。そんなことを学ばせてくれるんですね。でも自分の体重書いたのは何やったんやろう。なんか座席のナンバー書いてなくて、そういえば僕時間をね変更したんですよ、昨日。この朝早い便、その時に座席の指定忘れてたな。窓が座れるんかな。どうやらね、座席も当日の重量バランスを考慮して決定するので指定できないみたいですね。だから体重を書かされたんや。ありがとうございました。さあ、初めての新中央航空。おお、すごい。おお、19人しか乗れないですからね。こうやって名前呼ばれるんや。はい。3番目の左でお願いします。こういう感じなんや。調布飛行場から神津島までは約45分で着くことができます。近すぎますね。お降りください。お疲れ様でした。さあ、到着しました。神津島空港です。風が結構強いです。奇跡の快晴です。梅雨の時期にやりましたね。ここで荷物受け取りみたいですね。あんな感じでアナログで送られてくるんですね。どれですか？これです。9722なんで、はい、どうぞお持ちください。はい、すみません。はい、ありがとうございます。それではレンタカーを借ります。あ、これです。はい、今レンタカーも借りました。まさかこんな晴れてくれるとはありがたい。空港を撮影しようと思ったんですけど、特に空港って書いてない感じですね。あります。ここにありました。控えめですね。僕と一緒ですね。今回の旅でね、もう空港に来ることがないので、ちょっとこの空港も見ておきましょう。あれか。ここから先、あれ、ここは喫煙所か。で、こう外出れへんのかな。デッキ。行けた。行けました。こんな感じで神津島って書いてますね。神津島。バス停もありますね。でもね、バスでね、集落に移動しようかなと思ってたんですけど、9時15分しかないんですよね。飛行機が着くのが9時45分とかなんで、こっから乗る人にはいいんですけど、ここに着いた人のバスはないんですね。だからやっぱレンタカー借りたりとか、宿の送迎とかが必要になりますね。はい、これが全体的なマップですからね。全体的はここか。これになりまして、これぐらいの島になるんですけど、空港がここにあって、そこからずっと上がって集落に、行くみたいな感じですね。でその辺りに海水浴場とかあるみたいで、天井山っていうね、山。これ頂上までは20分ぐらいでね、
行けるってことなんで、頂上までは行ってもいいかなと思うんですけど、ひとまずねちょっと見れそうなところダーッと見て、はい、行きたいと思います。多分ね1時間2時間あれば回れるんじゃないかなっていう気がします。で山頂には天然の池、白砂の砂漠地帯とかね、いろいろ見れるみたいですね。この赤崎遊歩道っていうのも結構有名ですね。飛び込み台とかがあるっていうところですね。これがどこなのか、赤崎遊歩道どこかわからんですね。まあどっかにあるんでしょう。 Google マップに頼ります。めっちゃ狭いやんけ。大丈夫かこれ。車で行けるところをねまず見ていきたいなと思いまして、一番近くにある千両池っていうとこ見に行きたいと思います。そのね道中がもうさすが島っすね。東京都とはいえ島なんですね。今回はね東京の島ということで、やっぱ今まで来た離島とはちょっとなんか違うんじゃないかなと思ってて、なんかいろいろ予約する段階からやっぱホームページもしっかり作られてますし、電子決済もねできるところが多くて、さすが東京だなという感じがしてます。ただ島に来てみるとやっぱ離島なんだなっていう感じですね。車も鍵差しっぱなしで返してくれたらいいとかね、なんかやっぱ離島の良さがありますね。まあ僕は関西の人間なんでねあれですけど、東京の方だったらもう本当にサクッと神津島に行くことができるっていうのはめっちゃいいですね。で道がめちゃくちゃ狭いところが多いんで気をつけてくださいということで、聞いてます。いやワクワクしません。いやまさかこんな晴れるとは思わなかったですね。もう今梅雨真っ只中です。6月26日ということで、むしろ梅雨が一昨日ぐらいから始まったということで聞いてるんで、まあほぼほぼ曇りになるかなみたいな感じ思ってたんですけど、嬉しいっすね。だからできるだけこの晴れてるうちに見れるとこ見たいなと思いますし、泳ぐところ泳いで、まあ、余裕があれば山の頂上まで行きたいと思います。いや普通山の頂上行くんちゃうんかって思うんですけど、いやしんどいじゃないですか。おっさんにはきついっす。みんな多分動画出してるでしょ。ということでね、登山は基本しません。しょうがない。あ、東大、神津島東大入り口って書いてるな。東大とかどうやって見たんや。車止めるとこあらへんよ。東大も横に車つけて見ないといけないですね。でもこの時間はまだ船のお客さんも来てない時間なんで、今のうちに観光しとくのがいいかもしれないですね。シュノーケルスポットとかはどこなんやろな。気がついたら過ぎちゃってたみたいです。全然違う方向行ってた。洗礼受けてますね。千両池を見る前にまずはちょっと灯台を見たいと思います。いやここ東京ですよ。東京からたった45分飛行機乗ってちょっと車走らせたらこんな誰もいないような場所が見つかるんですね。うわー波の音もすごい。うわーめっちゃ絶景じゃないですか。おーいきなりこんな登るんすか。おお、蜂の音がやばいやばい。意外と登るな。めっちゃ蜂おるやん。わ、すでにめっちゃいい景色、最高。しかしめっちゃしんどい。まだ登んの？いきなりかよ。来た。蜂じゃないな、これ花分。おお、来た。神津島灯台。昭和26年12月完成。航海の難所だったんですね。この辺は潮の流れが速くて、で航海難所で事故が多かったが、灯台の完成により事故は激減したと。それぐらい灯台って重要なんですね。やっぱり目印って大事ですよね。皆さんもそうでしょう。目標のないね生き方をしてるより、何かもう例えば体重1年で5キロ減らすとかね、収入を毎月5万円でも上げるみたいな、そういった目標、まさに灯台のようなことがねないと
やっぱり人生には張りがないし、人生の事故に遭う確率も減るでしょう。そんなことも教えてくれるんですね、この神津島。いきなりまさに旅は自己投資ということですね。素晴らしい。そしてこの灯台に登ると絶景だ。あ、でも海見えへんな。さっき途中で見えてた海の方が綺麗やったぞ。素晴らしい。いやー美しいね。まさか梅雨の時期にこんな景色見れるとは。諦めずにねトライしてみるもんですね。失敗してもいい、雨が降ってもいい。あれ、なんとこっから千両池行けるんや。え、ほんまに？いや、これ無理じゃね？いや、これはちょっときついんじゃないかな。ちょっと違う方向から行きます。これは無理じゃね？うん。いや、本来ならいけてたんかもしれないですけど、これは下りも大変ね、膝を痛めそうですが、今は暑い時期なんでね、僕の膝の調子もなかなかいいです。あんまり痛くない、多少痛いけど対馬のね旅のような絶望的な痛さではない。千両池の入り口見つけましたけど、ここは車で入ってはいけないんですかね。迂回するようにお願いします。どういう意味？あ、入ってもいいっていうことかですね。ここに入るんや。これも車前から来たら終わりやんけ。すごいな。本当にここは東京なんや。おお、絶景。すごい。これは絶景や。いやー、いいっすね。なんかもう島らしいこの情報が全然ない中でトライしていく。最高っすね。うわー、なんだこれ。お、なんか到着したぞ。よっしゃ。トイレもちゃんとあるし。よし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 、いいぞいいぞ。さあ到着しました。千両池。よかった、行けないんかと思った。旧噴火口でかなりの水深がある。昔は夜になると入り江の中へシマアジ、アカゼ、タカベなどが大量に入った。そのため入り口付近で不審板を立たせ、魚が入ったのを見届けると入り口を網で塞ぎ、翌朝魚をすくい上げたと。一夜にして一攫千金の水揚げがあったので千両池の名がついたということですね。素晴らしい。僕の再生も千両ならんかな。よし、行きますよ。また登るんかい。よし、頑張って登ろう。あ、これが灯台の遊歩道ってなってるから、あそこから行ける感じだったんですね。で、千両池はこっちと。なかなかやな。こんなん登山もしてたらもう膝の爆弾やられてまうな。おお、この途中もうわ、絶景。うわ、危ねえ、こきあった。セミの声にビビった。危ねえ。うわ、何これ、ごっつい下りやん。なかなかっすね。よいしょよいしょ。うわ、これはなかなか険しい。険しいぞこれ。よいしょ。よし、これはロープがあって正解やん。うわ、これ帰り大変やん。いや、これ晴れててよかったな。おお、すでになんかもうめっちゃいい感じの色見えてる。千両池感あるな。うお、危ねえ。よし、すごいなこれは。これはでもいいですね。見応えあります。いきなり。よいしょ。おお、すごい。おお、これはすごい。これは素晴らしいですね。これは半端ない。
美しすぎる。結構遠いな。めっちゃ遠回りするんや。サクッと行けると思ったけど意外と距離あるぞ。よいしょよいしょ。お、急にめっちゃ作られたような、急にウッドデッキみたいな。うわ、これこそ壊れんかな。お、すごい。これ戻るのマジ大変やな。うわ、ちょっと割れてるやん。お、つかない。よいしょ。やっぱ島旅する前は体力作りいります。おっと、ロープがある。なんやねんこれ。これを持っていきます。お、すごいな。僕の体重支えきれるか。お、ずっと。よしよしよし。おお、なかなか急に矢印、ありがたいですね。ああ、すごい。こっからはもうめっちゃ自然を降りる感じ。すごいな、これアドベンチャーや。なんか矢印書いてます。いや、これは怖いな。結構ほぼ線消えてるしな。大回りする感じなんや。この岩もすごいな。いや、これは天気でよかったな。これ天気やからこんな綺麗に見える。あんなところから降りてきました。あんなところから降りてきてます。やばいなこれ。これほんまに雨上がりとかだとずるっといきますね。これいけんのかな。よかった。こんな日に限ってシューズ履いてた。おお、来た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 。千両池来ました。千両池から楽しくね。それやってない。それはやってないぞ。俺のオリジナルや。こんな感じのとこから降りてきて、ここで一攫千金が狙えたと。こんな一攫千金が狙える動画ありますかね。令和の千両池を皆さん教えてください。素晴らしいですね。気持ちいい。風も気持ちいいし美しいな。さあ頑張って戻りますか。またこれを登らないといけないですけど、いやでも絶景見れたんでね、素晴らしいですね。最高。いや、ここは雨が降ってたりするとちょっとやめといた方がいいかもしれないですね。滑りそう。運が良かった。でこんなロープ伝っていかないといけないんでね。今度はこれを登るんか。なかなかやな。よいしょ。何回これやるん。きつい。じゃあ、いや結構ね大変ですけど、まさに皆さんにも一攫千金ね、千両ということでお届けできたんじゃないでしょうか。うわあ、気持ちいい。うわあ、すげえ。これ何これ。すごいビーチ。最高のビーチが広がってる。なんかすごい綺麗なビーチにやってまいりました。多幸浜っていうところですね。なんかすごい白い砂で、上から見るとめちゃくちゃ絶景でした。でここが三浦漁港船待合所というところで、ここから船が出るんですかね。これはすごいわ。割と上からまた眺めを。
こジェット船が出るんですね。あ、ここからも式根島とかに行けるんですね。そういや僕ジェット船撮ったけどどっち側から行くか全然見てなかった。もしかしたらこっちから出るんかもしれない。後で確認する。お、あそこからビーチに降りれますね。めっちゃ綺麗なビーチ。多幸湧き水、湧き水もあるんですね。なんとか名水南泉みたいなこと書いてたな。いやしかしすごいなこれ。めっちゃ白い。これはすごいわ。美しいな。なんでこんな美しいビーチなのに誰もおらへんねん。ほー、すげえ。半端ない美しさ。うわ、色が美しいですね。いや、そしてこんな海の真ん前にこんな岩が立ちふさがるような場所ありましたか。すごい、スケールがすごい。いやー、これは半端ないっすね。ここにもなぜか僕しかいません。どういうことやねん。信じられない。みんなどこ行ってるんや。そしてこの美しい海の目の前に湧き水が湧いてるんですね。すごいですね。水も豊富にあるということですか。おお、すごい美しい。これ砂も特徴的っすね。なんか変わった色してる。やっぱ火山の影響ですかね。ああ、こうやって湧き水が、うわ、上から本当に湧き水なんや。なんか野菜でもね、草かこれ。あ、これ湧き水がこう流れてきて、これ飲めるんかな。飲めるっぽいな。すごい、本当に湧き水。飲んでみよう。うわ、すごい。あ、冷たっ。気持ちいい。ホップがあるんでいただいてみましょう。これいただきます。うまっ、うまっ、おいしい。最高っすね。暑かったから余計にうまい。うん、これは持って帰りたい。うまっ、最高っすね。こんな体験できるんや。東京っすよ。毎日仕事帰りにね、居酒屋で飲んでくれるのもいいかもしれないですけど、こうやって週末に神津島やってきて湧き水飲むのも健康的じゃないですか。最高。多幸湧き水っていうぐらいだからなんか幸せになれそうっすよね。ああ、冷たくて気持ちいい。最高。東京名湧き水57銭、多幸湧き水。神津島産出オブシディアン黒曜石。すごいですね。この石か、すごい黒い。そしてこっから見える景色がめっちゃ素晴らしい。世界一美しい漁港ちゃうんかっていうぐらい綺麗。はい、この辺りが集落になりますね。信号ありますね。で、なんか商店なんかもありますし、この辺はね、明日、徒歩でも散策できるんで、ちょっとここは一旦飛ばします。この辺に来るとさすがに人が何人かいる感じですね。今日はね、飲食店一軒予約してます。あそこかな、僕が泊まるとこ。ここですね、山下旅館別館。今日僕が泊まる予定のところです。はい、ここもバス停になってるみたいですね。ドンタクハウス前ってなってますね。でも1日に3本しか出ない、行きと帰りとね。
だから本当に考えて使わないと難しいところですね。でこの辺りにトロッコ跡みたいのがあるって書いてたんで寄りたいと思うんですが、ここちょっと降りていきましょう。あっちに海水浴場みたいなの見えてる。まあ全然誰も泳いでないぞ。あ、これか。これがトロッコ跡なんですね。はあ、これ何のトロッコ跡なんやろ。ちょっと調べます。名組湾とトロッコ跡ってなってますね。石材をね切り出してた時代のものらしいですね。だから石を運んでたんですね。おお、すごい朽ちてきてますけども見応えあります。ちょっと上まで登ってきました。このトロッコの上に乗るのはねちょっと崩れそうなんでやめときますけど、素晴らしい景色です。見応えありますね。おっと、ここで通行止めですね。もうなんか通れなくなっているトンネル、それで端っこまで来たっていうことですね。本当に小さい島ですね。でも一つ一つが結構見応えがある。ちょっとここも行ってみよう。はい、かなり風が強いんですが、大黒根海岸というところも見たいと思ったんですが、もう入り口塞がれてるやん。荒々しい。ここ海岸と言えるんでしょうかね。誰もまだ泳いでる人もいないから、ちょっとどこが泳いでいい場所かもよくわからないですね。ちょっと一番有名なところに今から行きます。すごい、もう土砂崩れも起きそうなぐらいちゃんとガードしてる。はい、そしてまたなんか湧き水みたいのありますね。水がしりの泉。ここも湧き水が置かれてます。素晴らしいですね。あ、冷た。あ、冷た。冷た。人間はね、水さえあればある程度は生きながらえることができるそうです。ご飯を食べなくても水がちゃんとあれば生き残れるらしいです。結構戦争とかでも大事にされたのは水と聞いてます。ここではね、ああやって湧き水がたくさん湧いてるっていうことはまさに神の伝説にふさわしい話なんじゃないかなと思います。その神の伝説みたいなのがあって、それもなんか水の奪い合いみたいなところから、始まった話で、いろんな島の神様が集まってなんかその水をどう分配しようかみたいな話をした時に、どっかの島がもう俺んとこで取ってしまうみたいな感じで言って、どこか忘れましたけど、どっかの島の分け前がちょっとしかなくって、それで神様が怒ってもう叩きつけて水がバシャンって広がったところがもう全部湧き水になったみたいな伝説があるらしいです。ざっくりそんな感じです。どういう感じや。そしてなんかあそこに桟橋みたいな感じで渡れるようになってるけど、途中で終わってるし、もう使われてなさそうな感じですね。昔はあそこも見れてたんですかね。恐ろしい、自然の恐ろしさが垣間見えます。ここもバス停になってますね。今が、ここですね。でここら辺が多分泳ぐとこになってるんですよね。ちょっと歩いて行ってみましょうかね。はい、今から行くとこはこの赤崎遊歩道ですね。でこうやって泳げるみたいですね。でここも行きたいですね。温泉めっちゃいいじゃないですか。でこの多幸湧き水とか行きましたね。天井山も見ましたね。登ってはないですけど結構回ったな。あとは泳ぐだけ、泳いでご飯食べるだけ。まだ水着に着替えてないですけど、ちょっと様子だけ見に行きましょう。あれおかしいな。なんか宿とかレンタカーとかなかなか取れなかったのに全然誰とも出会わへんし、全く泳いでるような感じもないですね。誰も泳いでないぞ逆に泳いでいいんかなっていう。あそこから飛び込むのがなんか有名みたいですね。なんか今禁止なんかな。誰も泳いでないぞ。誰もいない。いやこれはなんかちょっと不思議やな。誰も泳いでない。うわ、飛び込み台もなんか閉められてる。なんでどういうことや。こっからは行ける。こっからは飛び込んで良さそうですね。
いや、こんな自分しかいないっていうのがなんなんやろ。怖いな、逆に。ちょっとご飯食べに行ってそこで確認するか。さすがにちょっと不安やな、これは。ね、勝手なこともできないし。おお、これは絶景や。これは美しい。景色が美しいな。こっから飛び込むんか。おお、なかなか迫力っすね。ちょっとグラグラするし。おお、こっから飛び込んであっちに上がるって感じですね。あ、ここ本当はなんか食堂とかがあるんや。もしかして海開きしてないみたいなオチ？トイレはあるな。トイレはあって、トイレで着替える感じ。あ、シャワーもあるな。シャワーもちゃんとある。トイレはまあ普通にトイレですね。まあでもなんか着替えるところがある。あ、シャワールームみたいなのもありますね。あ、じゃあ安心ですね。ただちょっと誰も泳いでないのが気になるんで、ちょっと今からランチ行ってそこで確認したいと思います。泳いではいけない可能性もあるんでね。あ、ここにもシャワーある。さあ、神津島温泉というところにやってまいりました。温泉があるんですね。さすが火山があるだけありますね。そしてこの温泉にしかも誰も今いません。食堂があるって聞いたんですけどね、空いてるんかな。ここでランチして、でさっきのところで泳いでから温泉入りたいなと思ってるんですけど、なんと本日水曜日休館日ってこった。マジっすか。でも温泉は入ってええんかな。温泉まで休業ってことはないよな。マジかよ、ありえない。足湯の時間も、あ、足湯も閉まってるんや今。あ、空いてない。保養センター2回受付、所定の料金を支払ってからご利用くださいってなってますね。ということは今日はダメっていうこと。あ、でも入ってる人いるな。どうやって来たんやろ。すごい。明日帰る前に行きたいな。でもレンタカー借りないといけないかな。誰かに乗せて行ってもらうとか、なんかちょっと方法考えたいですね。なんてこった。ああ、11時5分11時30分かに戻れるんですね。でも行きがもうないからどうやって行くねんって話ですよね。あ、11時5分に着くんか、ここに。だからもう25分でお風呂に入ったらなんとかギリギリ間に合うみたいな感じか。そんなことできるんか。なんかさっき行こうと思ったご飯屋さんがちょっと見当たらなかったな。この辺すごい狭いですね。街歩きしたら面白そうですけど、車1台通れたらいいかなみたいなぐらいの広さですね。行き止まり？やばい、これご飯難民。はい、ようやく開いてる店を見つけました。上野アイラナっていうところですね。どういう意味なのかはちょっと分かりませんが、結構やっぱ坂が多いですね。そしてなんか閉まってる店がやっぱ多い。まだやっぱオフシーズンなんですかね。ハンバーガーが食べれるね、ここは。上野、ちょっとこれ行きたいと思います。
はい、これがアイラナバーガーになりますね。美味しそう。一番人気だそうです。いただきます。あと海は泳いで良かったみたいですね。誰もいないからビビりましたけど、昨日船が欠航になったせいでちょっと人が少ないということですね。じゃあいただきます。うまそう。めっちゃ肉々しくてジューシーでうまい。都会的なうまさ。めちゃめちゃうまい。島の人もこれを食べるって言ってたんでね、わかります。ポテトもうまい。モーニングとかもやってるんですね。で、今ここで食べてますけど、7月からは店がちょっと降りたとこに変わるみたいで、ここに来ないでください。いやー、美味しかったですね。さすが都会じゃないのに都会の味でしたね。素晴らしい。僕みたいに情報発信する人が良くない感じの発信をして問題になることもあるらしくて、僕自身も気をつけないといけないなと思いますし、皆さんに正しい情報と誤解を生まないような、そしてここにもね、子供たちとかもいらっしゃいますし、そういった方に悪い影響にならないようなやっぱ発信をしないといけないなというふうに思います。さあ泳ぐぞ。誰もいないけど不安やけど貸し切りっすね。なんで来ないの？まさに大人の穴場旅行じゃないですか。こんな海を貸し切りできるなんて半端ないっすよ。さあ飛び込むか。めっちゃ怖いんやけど、めっちゃ怖い。いざ飛び込むとなったらめっちゃ怖い。行くのか行くのか。超怖い。おお、ドキドキする。しかも一人やしな。おお、行くのか。みんな見てるか。俺は行きますよ。いやー、これはやばいな。うわ、行くんか。じゃあ行きます。行きます。うわー、うわ気持ちいい。気持ちいい。おお、結構冷たい。なんで誰もおらへんねん、こんなとこの上に。それでは自前で持ってきた足ひれ使ってちょっと泳いでみます。これが東京の海とはね、本当に信じられないぐらい透明度が高いですね。わざわざ沖縄とかね行かなくてもいい、そんな美しさです。でも泳いでるのは僕一人なんですね。不思議ですよね。
それではね、ここからは BGM を消しますので、自分で泳いだ気分になってみてください。いやー、サクッとね泳いだだけでしたけど、いや割と見応えありましたね。これが東京からもうサクッと来て見れるって考えたらめちゃくちゃ価値高いと思います。いや本当になんか1日休み取ってとか2日休み取って1泊2日で泳いで帰るってだけでもめちゃくちゃ癒されるんじゃないですか、都会の人。沖縄とか行くのもいいと思いますけど、こっちの方がサクッと来れますし、こんだけ人が少なくて穴場みたいに楽しめるんだったらめっちゃ価値高いと思いますけどね。僕が東京にいたら毎週来たいなっていうぐらいな感じでした。割と魚もいるし、サンゴそれなりに見れるし、で安全やし飛び込めるし最高っすね。そしてこんなに人がいない、すごい。はい、ここのね説明書き読んでで全然見えへんやんなんですけど、ちゃんとシャワーがありがたい。おおありがたいですね。ああこれは助かるわ。冷たいけどありがたい。やばいな、今、3時57分ぐらいなんですけど、5時にね、レンタカー返さないといけないんで、でも天井山まで20分で上がれるみたいな感じで聞いてるんで、巻きで行って15分で行けないかなと思ってます。なんか今日いろいろ、なんか、待ちの時間があったりとか、予定よりも時間がちょっと狂いましたね。もっと余裕がある予定だったり、なんでいつもこんなギリギリになってるのかな。間違えたんかと思ったらいきなり白定山ってきた。名前が変わってたから6合目とかじゃなくていろんな読み方があるんですね。
ばい。間に合うんか。何回も引き返そうかなと思いながら、でもここまで来たから行くしかないと思ってます。やばい。ここか。誰もいない。誰もいないぞ。それではね、登山したいと思うんですけど、もう時間が30分ぐらいか。30分で行けるかな。で、バスはね、予約したらここ来てくれるみたいですね。頂上まででも 0.6 キロなんですね。ちょっと行きますか。野宿とかもダメですよ。もういきなり結構険しい。よし、急ぎ目で行くよ。うわっ、いきなり滑った。いきなり滑った。なんやねん。マジかよ。誰がこんな急ぎで登山する人がおるんや。苔で滑りやすいですからね。気をつけないといけない。なんじゃこれ。めっちゃ長いやんけ。0.6 キロっすよね。600メートル。600メートルやったら10分かからんのじゃん。やばい。千両池とか泳いだりとか結構体力使ったんで足がながらん。修行っすね。まさに神々が僕を試している。北7合目。あと何合。もう見渡す限り階段や。8合目来ました。8合目からも素晴らしい景色が。最高。あそこまで行くんか。結構まだあるな。だんだん開けてきました。こっからも綺麗。よいしょ。足が痛い。9合目が見えてきた。景色がすごいことになってきた。きつい。やばい。もうバテバテや。超きつい。あとちょっとやのに足が上がらない。いや、でも皆さんに絶景をお届けするために頑張ります。老体に鞭打って頑張ります。なんか道が分かれてる。レンタカー5時にちょっと返せそうにないんでメッセージ入れました。看板があります。看板が、最高地点三角点天空の丘。今日は最高地点だけ行きます。こっちですね。すごい。なんか異世界な感じになってきた。なかなか風がえぐいっす。
久しぶりやな、こんなヘロヘロな。フルマラソンとかで走ってる時の途中の感覚やな。絶望やけど、でもゴールは目の前にあって、そこに向かってただ進んでいくしかない。マラソンの時とかそうです。そこで立ち止まって棄権することもできますけど、やっぱり棄権はしたくない。できたらゴールしたい。そしたらもう上がらない足を奮い立たせながら、自分の人生とかに置き換えながら、ここでやめてしまったら、今まで自分が失敗した途中でやめてしまった、諦めてしまった、そんなことと重ね合わせながらね、マラソンとか走ったりします。登山も一緒ではないでしょうか。ちょっと噛んだけど、登山も一緒なんではないでしょうか。ここでやめてしまってもいいですけど、やっぱ帰らないともいけないし、目の前あとちょっと進んだらものすごい絶景が待ってるかもしれません。多分僕がやってる YouTube も皆さんが日々仕事で頑張ったりとか、例えば子育て頑張ったりとかしてるのは、もしかしたらもう少しその先に素晴らしい景色が待ってるんじゃないかと。 YouTube ももうちょっと頑張ったらすごい景色が見えるんじゃないか。皆さんのお仕事ももうちょっと頑張ったらすごい結果が出るんじゃないか。子育てももしかしたらお子さんがすごい感動するようなねことを成し遂げるかもしれない。そんなことをね夢見ながら皆さんは前へ前へ足を進めてるんだと思います。そんなことを学ばしてくれるんですね、天井山は。まさに天井に皆さん行きましょう。一緒に。すぐに旅は自己投資と言いたかったですが、天井に行くまでは我慢しましょう。日々忍耐の連続です。そんなことを教えてくれてますね。と言いながらちょっとすいません、ズボンがずれてきたんで縛り直します。めっちゃずれてきた。すごい凄まじい。なんじゃこれ。もうちょっとや。もう少し上がっていきましょう。こんな素晴らしい景色でもなんと僕しかいません。逆に怖い。このまま暗くなったら怖い。足が棒のようです。結構あとちょっとが長いな。工事の後なんですね。土砂崩壊が激しく、村落に土砂流災害をもたらしましたと。で、山をこう直すような工事したんですね。資材の全てを人力によって搬入するという難工事でしたと。なるほどな。すごい。人間の力で土砂崩れを防いだわけですね。あとちょっとや。ここがついに頂上っぽい感じになってきた。これはまだ6月なんで気温がねそんなに高くない。それでもなかなかです。しんどすぎる。マジできつい。これ40代のおっさんにはちょっとハードすぎるな。きつい。来たか。来た。来た。天井山山頂来たぞ。あった。最高地点到着しました。なかなかきつい。おお来た。天井山山頂来た。それでは皆さんご唱和ください。天井山山頂からまさに旅は自己投資。いやそっちかいみたいな。僕のチャンネルモーリーチャンネルですからね。いやー来ました来ました。ありがたい。いやというわけでね、今日の動画はここまでなわけないじゃないですか。この後飲み歩き行きます。
なんかめっちゃ風強くなってきたんで早く帰ろう。急げ急げ。帰ろう帰ろう。降りてきたぞ。結局今が5時や。延期しててよかった。はあ、ガソリン代2200円かかりますね。そんなに走ってないつもりでも島の価格が高いのか。あ、キャンドゥありますね。100均ある。いやー、夕日綺麗で夕日撮りたいんですけど、今日6時からねお寿司屋さんを予約してるんですよ。難民にならないように今回真面目に予約しました。でも夕日も撮りたいんですけど、夕日が7時なんですよね。お店から夕日が撮れたらいいんですけどね。あ、ここ綺麗ですね。前浜ビーチかな。いいビーチ。あ、サーフィンの格好してる人いましたね。やっぱサーファーの方がいらっしゃるんですね。あー、確かに波がいい感じかも。シュノーケリングっていうよりはサーファーみたいな。この辺もなんかありますね。明日あ、神の物語ですね。僕がいい加減なこと言ってたやつがちゃんと書いてます。漁港の駐車場に止めてくれって言ってた。ここでいいんかな。多分ここのことやと思うんですけどね。それではレンタカー返しました。はい、で今5時36分、6時に予約します。その前に宿にチェックインしないといけないですね。あそこにある宿まで歩いていきます。いやいやいや、早くビール飲みたい。いやー、それにしても結構行ったな今日だけでも。もう千両池、これですね、千両池も行きました。東大も行った。今ここですね。明日この閻魔堂とか前浜とか詳しく見たいと思いますけど、それでこっち側ですね、こっち側の多幸湾とか見ましたね。多幸名湧き水とかで、こう上の方も行きまして、温泉ですね。明日もまた行きたいと思いますよ。温泉とか長浜どんたく施設で、上の方行って赤崎遊歩道とか行きました。そしてこの天井山最高地点までなんとか行きましたね。いやいやよかったっす。なんかもうやり残したことはないぐらいな気分です。選挙も3枚ですね貼られてます。きついこの坂、宿までが遠い。修行ですね。まさに神々の修行。泳ぎから登山からこの歩きまで全部修行です。あ、ここがご飯食べるとこや。結構近い。歩いていけますね。よかった。いやー、なんか最高ですね、景色が。あ、もしかしたら部屋から夕日見れるかもしれんな。仕込んどけるかな。タイムラプス。はい、今日お世話になる宿はこちらです。9円。山下旅館さんです。はい、今日はアジサイという部屋。おお、さあ部屋見ていきましょう。あ、すごいですね。広い。わあ、広いし、しかもオーシャンビュー、サンセット見えるじゃないですか。あ、すごい。おお、電線が目の前にあるけど夕日撮れるかもしれんな。あ、ギリギリちょっとかぶるか。まあでもちょっと仕込んどっかな。なんかあそこからテラスが見えますけど、そっからだと綺麗に撮れそうな気もしますね。シングルサイズのベッドが2つありまして、奥に洗面台とかドライヤーとかでエアコンもあります。でトイレも部屋にありますね。お風呂は、共同のものになって時間制になってました。今日僕は最終の9時半から10時にしましたけど、間に合うんでしょうか。はい、そしてここでも仕事できますね。
Wi-Fi もまあまあ早めですね。ありがたい。やべ、急がな。60役やのにもう60。あかんあかんあかん。なんでこんなバタバタやねん。島でのんびりするはずやのになんでこんなバタバタしんの。皆さんは2泊3日とかでゆっくり過ごしてくださいね。貸し切り営業って書いてる。こんばんは。遅くなりました。すみません。でこれがまたハガツオ。ハガツオになるんですけど、ハガツオってメインの産地はおそらく九州だと思います。そうですね。五島列島とかで食べたことある。で神津島って黒潮のかなり影響を受ける海域なので、関西寄りというか九州寄りの魚と関東の魚が両方いるんですよ。なるほど。なので魚種が非常に多いのが神津島の特徴なんですけど、その中でもこのハガツオは神津島の実際島民、島の人の中でもダントツ人気の魚で、下手すると九州のやつよりこっちの方が時期的には脂乗る時期が長いかもしれない。そうなんですね。これかなり脂乗ってる、腹ももうちょっとなんか赤いです。そうですね。基本的には赤身で、今も産卵後なんで、今は油抜けちゃってるんです。で次がメダイ。これも神津島金目鯛とメダイが名産になってます。でその次が、今が春が旬のカンパチ。春が神津島の場合脂が乗るのが多いので、ちょうど今が旬になってます。で次がこちらが大姫っていう魚なんですけど、関東だと通称姫鯛、本州姫鯛でオゴって言われるのが主流なんですけど、これがどちらかというとそれと全く同じ形で大型化する沖縄まで存在してる、どちらかというと西の魚で、ただ同じ形はしてるんですけど、寿司にどっちが合うのって言われたら間違いなく姫鯛。食感が柔らかくて甘みが強いので、寿司に。でその次がこれがイサキです。イサキは基本的に市場であんまり水揚げがないので、基本的に自分で釣って活締めして熟成してます。で次が夢カサゴが、これが金目漁と一緒で時に釣れてくる、要は金目の下道で釣れてくる深海のカサゴです。800m、1000m で、結構これ数が少なくなってきちゃってるので、今本当に希少価値でカサゴってつくもの全部高いんですけど、その中でも特に数が少ないって言われてるのが夢カサゴで、結構これ食通に人気の魚で、一度火を入れて冷ましてからが美味しい魚なので、これ軽く湯引きした後に冷まして人気てます。で次がこちらが赤ハタで、一般的に赤ハタって夏が旬って言われてるんですけど、夏に浅いところで釣れるようになるだけで、実は神津島って一年中いるんですよ。で神津島は本当に常に安定して取れてるので、神津島は結構他の地域に比べて安定高値の高級魚です。で次はちょっと特殊なんですけど、通称島とかこの島周りで縄切りって言われてる魚で、プロシビカマスってちょっと特殊の骨の配列も特殊なやつなんですけど、で湯釣りで基本的に釣れて歯が立ち魚で、カマスって名前こそついてるんですけど、シビカマスの仲間です。で骨が厄介なので、うちは骨を避けて身をかき出して握取るように。これがうちの寿司ネタの中でおそらく人気トップ3に入ってくるぐらい、これが人気のネタです。で次が、金目鯛なんですけど、神津島金目鯛がこの東京11都の中で一番ダントツ水揚げ量が多いんですけど、今が多いですか。その中でもこの金目は大成丸っていうこだわってる漁師さんがいて、で直接取引をしてるんですけど、片道5時間かけてゼニスの外れまで海域まで根付きの金目を取りに行ってるんですよ。であとは処理が他の船と違って釣れた瞬間から 0.8 度の冷水器っていうのを初めて搭載した船で、神津島では初めての船なんですけど、釣れたらすぐに冷やし込んで、もう冷やし込みを大事にして、で冷やし込んだから今度その水の中とかで血抜きまでして、で活締めまでしてるこだわりの金目鯛で、実際普通に市場で買ってくるのと比べると全く雲泥の差です。今ブランド化進めてる金目鯛で、次があと花笛鯛っていうんですけど、これあんまり関東だと出回らないんですけど、基本的に沖縄とかでビタロウって言われてる魚で、若干水っぽい魚で
あまり刺身に向かないとは言われてるんですけど、脱水してちゃんと熟成してあげるとかなり味が出てきて美味しい、珍しい魚で、次がこれは神津島産じゃないんですけど、ニューカレドニア産の天使のエビ、はいはい、聞いたでことあります。車エビの禁煙種でブルーシュリンプっていうのがあるんですけど、そうすごく車エビよりも味が下手すると濃いです、で頭の中の味噌とかずば抜けてうまいので、一緒に味噌も食べてもらえる。で次がこれが神津島で一番最高級魚、市場で出てくる中で最高級魚のクロムツになります。沖縄姫路っておじさんって言われるタイプで、未利用魚って言われてたんですけど、そう実はイタリアンとかフレンチでこのおじさんの種類は高級魚で、そこにだんだん気づき始めて、ここ近年かなり株が上がってきてるんですけど、これは皮を引いちゃうと皮にうまみがあるので、皮を引いちゃうと残念な魚なんですけど、最近調理法が確立されてきたんで、だんだん焼き物とかで結構フレンチでも出るようになってます。で次が春の高級魚というか赤イカですね。でこっちでは赤イカっていうんですけど、基本的にケンサキイカの大型化するので、九州だと白イカで、あとは予備粉のイカとかブランド化されてるんですけど、基本的には向こうよりもこっちは大型が多いです。基本的にケンサキイカ同じ種類なんですけど、地域で呼び名が変わってくるので、中によって東北方面行くとマイカって言われてたりとか、いろんな呼び方があるんですけど、これはケンサキイカです。イカの中での最高級イカです。で次が毛肌マグロ、これがちょっと僕釣ってきた30キロぐらいの個体なんですけど、ちょうどこの時期産卵後になっちゃうんで油が少し抜けちゃうんですけど、赤身なので、これは島寿司でうちのオリジナルで漬け込んであるので、これは醤油つけてそのまま召し上がります。あとは今回一品料理なんですけど、ちょうど今旬なのでこの赤イカで、赤イカ漁は基本4月5月6月だけど、たまに4月もあるんですけど、本当この時期しかないので、それとうちのオリジナルの味付けでちょっと甘めのかけ醤油と卵黄を混ぜている。あとこちらがお吸い物で魚と、あと若干貝の出汁からも取れてるんですけど、中に具材で夢かさぼ、これがお吸い物になります。そう、熟成っていうのはちょっと僕あまり理解してないですけど、どういう意味、どういうことなんですか？基本的にはもともと寿司屋さんとかよく寝かせるっていう言い方をするんですけど、それも一部同じというか、一部それは当てはまるんですけど、基本的にもともと昔っていけす料理じゃないですけど、取れたてとかプチプチとか、そういうのが美味しいっていうか贅沢って言われてはいたんですけど、正直魚って特に白身魚は釣れてからとか締めてから4日5日味が出てこない魚が圧倒的に多いんですよ。そうなんですね。なので一般的にスーパーとかで流通してるやつっていうのは、実はどこかで市場で止まってたり、魚屋さんが保管とかしてたりとかして、なるほど。高鮮度とは言っても3日経ってる魚とか結構流通してるんですよ、世間で。でもそれでもまだ足らず、実際に美味しくなってきたりうまみが上がってくるっていうのが4日目、5日目、6日目。なるほど。旗類なんかだと7日から15日で、クエとかまでになってくると今度25日までいかないと食感も硬いし味も出るんです。で全ての魚が熟成で美味しくなるというわけではなくて、やっぱり物がいい魚こそ熟成でさらに美味しくなる。なので熟成をしようと思うのであれば、まず魚の目利きができなければなるほど。そりゃそうですね。まずいい魚さえ選ばないと、全く熟成してもあまり意味がない。なるほど。なので、あとは寿司で提供してるっていうのがあるので、寿司屋で売ってる寝かせるっていうんですかね、シャリがほどけるのに上に乗ってるネタが本当ピンピンすぎたりとか、バッキバキのネタ乗せちゃうと回転寿司じゃないんですけど、口の中でちょっと食感が悪い。そういうのもあって、食感を柔らかくするっていう意味の寝かせるっていうのもあるんですけど、基本的には魚本来の個性を引き出してある。なるほどね。なので釣れたてとかの白身魚を5種並べて食べ比べしても、食感の違いとか色の違いとか見た目の違いしかほとんどなくて、なるほど。別々で食べると実際わからない。確かにそうかもしそれない。れが1週間2週間とかその魚に合わせて熟成することで個性がちゃんと魚本来の味が出てきて、なるほど。甘みだったりうまみだったり成分が出てくるので、
ちょっと特殊な、ただモロハの剣なので、はいあまり知識がなく、ああやっちただ単ゃうとに寝かせれば寝かせるだけ美味しくなるわけではなくて、やっぱり旨味のピークがあって、あとは消費減なるほどなるほど、うんうん、まあ、その辺はもう目利きと経験ととなので、はいはい後継者は多分無理ああなるほど作れないです。なるほど理解するまでに相当時間かかる。なるほどな、うんうん、で僕自身は本当ちっちゃい頃から寿司に行ってる。なるほど、あそうなんですか。寿司職人ではないです。ああ、ちっちゃい頃から寿司に行ってて、もともと趣味からずっと熟成をやってる。なるほど。趣味が仕事になった。はい、いやちょっと楽しみです。はい、ありがとうございます。朝日がこんなん出してたんですね。熟成。はい、それではもう今日はね登山も頑張りましたし泳ぎも頑張ってね洗浄液も見ましたんでね、いただきます。うまっ。いやさすが熟成ですね。この熟成がうまいのか今日の僕の運動量から来る美味しさなんかわかんないですけど、あでも苦味がしっかりとある。さあいただきましょうかね。寿司、いや熟成の寿司とか初めてですけど、どっから食べたらいいとかってあるんですか？気になるんですか？気になるやつからでいいですか？もう特に順番は、はい、もうこう言ってもいい感じですか？これ最後がいいですかね？美味しいのを取ってくるタイプか。いや最後にやっぱ最高のやつ持ってきたいですね。だったら、はい、本当のおすすめは、この金目と、はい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 、じゃあこれちょっと最後に。それではまずハガツオですね。五島の旅でいただきましたハガツオ、めちゃくちゃ美味しかったですけど、ここもまた美味しいということでいただきます。美味しい。めっちゃとろけるわ。すごいな。梅鯛。めっちゃ柔らかくて味がふわーっときますね。新鮮な魚のコリコリした感じじゃなくて、すごいとろける、まさに熟成されてる感じなんですけど、後味もすごいなんか一つ一つ違う。じゃあ焼酎いただいていいですか？森若、僕の名前は森若です。森若です。イカいただきます。うまいわ。熟成したらこんなにうまいんですね。ということは僕もどちらかというと熟成されてる人間ですよね。僕の方が見応えあるんじゃないですか。そんなことも教えてくれるんですね。この神津島の旅はまさに旅は自己投資ですね。素晴らしい。乾杯。本当に味わい深いんで目を閉じて食べてほしい。焼酎もこれちょっと普通に焼酎とは違うぞ。若干なんかウイスキー感もある醤油じゃないわ、焼酎ですね。醤油飲んだらえらいことになるわ。この三日月でいただきます。
イカがここまで存在感あるとは。呼子のイカも美味しかったですね。そして呼子と同じところで取ったどこだったか、壱岐とか対馬のねイカも美味しかったですけど、美味しい。めちゃくちゃ美味しい。なんかめちゃくちゃまろやか。お酒に合う。今日の頑張りを癒してくれますね。やっぱり人生頑張ったらちゃんとご褒美あるんですからね。頑張るもんですね。頑張ってよかった。皆さんもそういうことあるんじゃないですか。頑張ってよかったと。それこそ人生の醍醐味ですね。わあ最高。そろそろ夕日が落ちる時間。ちょっと外見てみようかな。これ食べてから大姫。雲で隠れとるやんけ。いい夕日見れるかなと思って出てきたら赤いただきます。黒シビカ。いや都会の人はでもこんなちょっと来て全然違う空気味わえるのいいと思いますけどね。ですよね。海綺麗だし。そう、うんちょっとこの島巡りにハマる人が多分増えてくる。いやそうですね。いやだから僕も島がやっぱ人気なんですよ。 YouTube でこんなにいっぱい知らん島があったんやみたいな。やっぱり人気スポットとかだと一人だと結構ねかなりメンタル求められるんですけど、島はやっぱ全然人いないから、人がいてもその人も開放的になってるから、飲み屋さん行ったりしても大体こう絡みがあったりとか、それがやっぱ島の良さっすね。焼酎もう一つもらいます。森若の赤、これもほんのりワインみたいなね香りがするそうです。花笛鯛。確かに面白い味ですね。なんかいろんな味が混じってる感じがしますね。焼酎のような感じもあるし、香りがちょっとワイン。ワインね、なんか面白いですね。美味しい。いや寿司もなんか本当に柔らかくて味がしっかり。神津島って白身魚の魚が圧倒的に多いんで、うちはどちらかというと寿司の方に利尻昆布とか若干昆布の利尻昆布がで優しめにしてる魚の味がはっきり分かるので、あまり主張しないように抑えて。うまっ。やっぱり現地のものを食べたいとか思う。いやそうですね。意外と現地のものじゃないんですよ。いやそうなんですよ。結構それあって、店に行ったらやっぱ地のもの食べたいって言ったらないって言われること結構多くて、仕入れたものみたいなでもそれが売りになってるんですよ、そのお店。ああ、なるほど。最後大物を残しました。売りである金目鯛。金目鯛いただきます。全然違う味が。贅沢な味って言ったんですけど、なんかすごい残熟成されてるって感じですね。はい、次は森若の白、いただきます。白ワインのような風味があるとのことです。ソーダ割りでいただきます。とっておきを最後に残しておきました。黒ムツですね。それでは最後いただきます。うまい。何の嫌な感じもない。森若の白ワインのような焼酎。
脳が混乱するぐらい白ワインを飲んでるのか焼酎を飲んでるのか分からなくなるぐらい絶妙に美味しい。いや全部美味しかったです。はいいやこれもめちゃくちゃ美味しいですね。それぞれなんか個性があったような気がします。こうやって熟成魚食べてみるといや確かに個性がめちゃくちゃあるなと。まあ確かに臭みは全くないですね。多分8月ぐらいに動画出せると思うんでちょうどいいです。タイミングでは一応新店舗じゃないですけど、撮影してる時に一応新店舗は建設じゃないですけど工事中。でここはここで個室みたいにして離れてる。ああこっちはこっちはのここが好きな人がいるんですよ。ああ工場見学みたいに。ああなるほどなるほど。パッションフルーツのバニラ。やっぱバニラの甘い味と調和してさっぱりですね。バニラっぽさもあるしなんかすごいさっぱりしたパッションフルーツ感もあるし面白い。いやごちそうさまでした。美味しかったです。ありがとうございました。ごちそうさまでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。いやー美味しかったですね。結局9時23分までゆっくり飲みました。本当だったらね次のお客さんがいたら7時半までなんですけどちょっとゆっくりさせていただきました。そして9時半にね宿の温泉が入れるんですけどなんと僕が泊まってる旅館は温泉が今日閉まってた温泉ともう一つあそこだけが温泉が出るということでそれは体験しないといけないだろうということなんですけどちょっとやっぱでも2軒目も気になるんでねちょっと2軒目のお店だけ見に行ってそれから判断したいと思います。いや誰もいないな。これが東京の夜っすよ。東京の夜に僕しかいない。そんなことありますか。涼しい。いや誰もいないですね。逆に言うとその観光客さんとの絡みみたいなのが全くなかったですね。それはそれでちょっと残念な感じしますけど。いやー何ここ洞窟みたいな。自販機が自販機があるんや。それはありがたいですね。現金しか使えないですけど自販機がある。飲み物は買えなくはないっていうことですね。信号があるところまで結構あるな。軽く見ようと思ったけど割と距離あるかも。夜でもちゃんと赤信号青信号なるんですね。で今夜9時28分ですけどもうお店も開いてないですね。自販機だけです。そしてなんか島の人が集まるね居酒屋なんか通称ちょうちんって言われるところがこの先にあるらしいんですけどそこやってますかね。いやどうなんやろやってんのかな。なんかもう全く暗いですけどね。真っ暗や。さすが星空が素晴らしい街って聞いてるんで星空なんとかに認定されたみたいな。星空めっちゃ見える。星が綺麗。素晴らしいですね。なんかできるだけこの照明みたいなのを消して星が綺麗に見えるようになんかしてるみたいですね。ここかな。この辺ですね。閉まってるやん。なんで定休日か。定休日やわ。定休日でした。居酒屋ここですね。めっちゃ閉まってる。そして宿の人に紹介してもらったアニメート通った時にありました。ここで飲んでアニメートでみんな飲み直すみたいな感じらしいんですけど見た感じアニメートも閉まってる。そらそうやわな。辰巳さんで飲んでその次に行くような店が一緒に閉めますよね。閉まってるわ。電気消えてる。もう今日は諦めて温泉入れますか。いやもう一軒で十分しっかり飲みましたし今日はもう登山と、ね、泳ぎも頑張ったんで今日はこれにて温泉飲みにします。明日はね式根島に行くんですけど明日の式根島が結構飲食店難民になるみたいなんですよね。で今日おすすめしてもらったところに電話したんですけど電話出ないっすね。さすがに当日では厳しいみたいなこと言われたんで大丈夫かな。だからこっちでなんか買って行ってた方がいいかもねみたいなことは言われました。マジかよ。それでは15分しかないですけど温泉入ります。ここかな。温泉に入れると最高ですね。結構
全部の感じで演出ですね。海水が結構強めなんで、有馬温泉とか白浜温泉とかそっち系のやつですね。すごい掃除にはなると思います。肌が弱い人とか結構これで肌が良くなったりとかいいですね。温度も39度ぐらいかな。こちら朝食ですね。これ何の魚やろ。卵焼き、海苔でご飯ですね。から閉まりました。じゃあまだ筋肉痛が取れないですが、おはようございます。はい、今朝の10時8分ですね。で今日はね、式根島に、移動になりますんで、それまでの間ちょっと観光したいと思いますが、昨日はねかなりハードに過ごしたんで、今日はゆったりめに行こうかなと思ってます。でこの後11時にバスが、出てるんで、そのバスで温泉ですね、昨日閉まってた保養センターの方行きまして、そこから12時半ぐらいまで過ごしまして、その12時半にタクシー予約します。でタクシーで旅館に帰ってきて、そこから港に向かうっていうようなスケジュールです。はい、ゆったり行けると思います。温泉でちょっと昨日の疲れを癒したいですね。そしてそのバスの時間まではちょっと街歩きとか、昨日見てなかったところ見ようかなと思ってます。まずここの閻魔堂ですね。洞窟になってるんですかね、ここ。閻魔ケイブって書いてます。ちょっと怖いけど、切り立つ岸壁の下の洞窟は微笑みを浮かべている閻魔が祀られている閻魔堂であると。普通は閻魔は憤怒の相をしているが、怒っているが、ここに祀られている閻魔の石仏は笑顔で優しい雰囲気をにじませ、ちなみに我が仏教は我が国に渡来した当時の閻魔は微笑みをたたえていたもので、憤怒の相になったのは近世になってからというと。ここですね。ちょっとポタポタとこう水が落ちたりとか洞窟っぽさが出てますね。はい、ここですね。すごい洞窟になってる。これが閻魔さんだから、多分この一番右の方かな。確かにちょっと微笑んでる感じですね。素晴らしいですね。一礼して、いやー、今日もね、最初雨予報みたいな感じだったんですけど、いい天気ぐらいですね。ありがたい。やっぱり島の天気は行ってみないとわからないですね。もう運です。の2つ茶色い建物がある奥川にバス停があるっていう風に聞いてますね。そこから温泉向かいたいと思います。200円で行けますね。レンタカーも体験して、ローカルなバスも体験して、帰りタクシーも体験する。素晴らしいですね。なんかレンタサイクルもあるんですけど、結構高めなんですよね。なんか1時間900円とか取られるんで、ちょっとこの神津島のちょっと個人的に残念だなと思うのは、やっぱレンタカーとかそのレンタサイクルとかの値段がちょっと他の島に比べると高めっすね。でもしょうがないってはしょうがないかもしれないですけどね。ただその島ポ通貨っていうね、その1万円分を7000円で使えるみたいなね、割引の施策が今はありますので、それを使って、お得に乗るのがいいんじゃないでしょうか。なんか神社もありますね。物見名神社近道って書いてます。神社があるんですか。
近道って書いてるけど、もう通れるんかこれ。またこのパターン。これはちょっと通れるんかな。あ、いけるか。ギリいける。しかしトゲトゲ、こんなところに神社が。よし、意外とまだ遠い。また登りかよ。もう今日は登らんつもりだったのに。近道っていうぐらいやからきっと近い。もうすぐでしょ。来た、着いたか。ここに入れへんようになってるけど、どういうこと？この木の橋は通ったらダメなのかな。お、神社っぽいとこに来た。ここはやっぱちょっと老朽化してるんでしょうね。おお、あ、神社や。すごいショートカットしてきた。初めて神社をショートカットしました。そんなことも教えてくれるんですね。別に何でもかんでも真面目にゼロからやらなくてもいいと、うまくショートカットして生きろと、そんなメッセージかもしれません。来ました来ました。誰もいない感じですね。天箱の後ろにこの鈴があって、どうやって祈ったらいいんや。わざわざこう後ろまで引っ張らなあかんのかな。こっちに行けば。よし、街歩きするつもりがもう10時21分や。やばい、あと30分ぐらいしかない。こっちが正規のルートか。あ、ちょうどバス乗り場の近くに行くんですね。さあ、歩いて信号のとこまで来ましたね。はい、マッチャーレセンターとか右には、バスタクシー乗り場も右って書いてますね。はい、でここには温水シャワーがあれですね。準備中ですけどね、やっぱシーズンオフだからかな。そしてここが前浜ビーチかな。そうですね、前浜海岸ですね。なんか今ちょっと整備してますね。砂をきれいに鳴らしてる感じがします。でも昨日に比べてやっぱ雲がちょっと多めですね。でも雲が多めとはいえ、やっぱここは紫外線がすごく強いんで気をつけないといけないですね。さあ、売店に来ました。昨日は閉まってた売店、いろいろお土産物が売ってますね。水着とかも売ってますし、 T シャツも売ってます。サンダルもめっちゃありがたいですね。あ、こっちもお店開いてますね。2つ隣になってるんですね。でこっち側のお店も開いてますね。すごい、もうなんか都会のお土産屋さんみたいなお土産がたくさんあります。あ、森若も売ってますね。昨日僕が飲んでない森若が売ってる。これですね、森若。それではね、ちょっと歩いたんで、神津島サイダー、もうどこの島行ってもこういうサイダーありますね。で神津島のものが、その各島のものがね使われているようなサイダーとそうじゃないサイダーがあるので、これはちょっと分かんないですね。見た感じだと別に神津島のものは関係がなさそうな感じはしますね。まあでも飲んでみましょう。ただ映えますね。
だから映えた写真とか撮りたい人にはめっちゃいいですね。いただきます。どんな味か。普通のサイダーよりもなんかちょっとこう、なんていうんですかね、レモン風味というか、レモンというかなんかそのちょっと爽やかな感じですよね。普通にうまい。神津島の塩とか入れてくれたらもっと最高やね。パッケージもいいと思います。結構ね、その神津島の特徴といえばこのやっぱ山があるのですごいこの、ね、坂道が多いですね。であとこれ川なんかな、でも全然水流れてないですけどね。本当になんか平坦な道がないんで、結構自転車とか借りても電動付き自転車じゃないとしんどいですね。あとやっぱ潮風がすごい強いらしいんで、塗装とかもねやっぱ頻繁に変えないといけないということで、結構この島の塗装屋さんとか土木系とかは結構儲かってるみたいな、結構ねその工事とか建て替えしてるところも多いですね。でそれがなんかその星空のね認定を受けたんで、その各旅館とか宿ですねにその星空が見えるようななんかベランダを作ったりとか、してるらしいんですよね。そこになんか補助金も出るみたいな感じで、なので結構工事してるとこが多いというような噂を聞きました。昨日僕龍宮っていう店に最初昼行こうとして閉まってるわとかって言ってたんですけど、位置を間違えてました。小坂道登りますね。あそこかな。今なんかあそこも綺麗になんか直してるけど、あここですね。ここが龍宮やったみたいです。今日定休日になってる。ちょっとビーチの方行きますかね。そういえば神津島にゃんこ見てないですね。にゃんこいないんかな。いないよな。いそうでいない。これですね。神津島は星空保護区っていうところに認定されたんですね。それによってなんか屋根でこう星空を見るみたいなね施設とかが増えてるみたいですね。僕はそこ取ろうとしたらなんかどいてくれるっぽい感じします。こんにちは。あれがこう神様なんですね。水の神様が集まってるみたいな感じなのかな。これなんか寝そべってる感じですね。で、ここに伝説水廃神話とモニュメントが書いてますね。その昔、伊豆諸島の中心である神津島の天井山に島々の神々が集まり会議をしたと。昨日言ったところですね。一番大切な会議は生命の源である水をどのように分配するかでしたが、言い分が様々でなかなかまとまりませんと。そこで次の日の朝、先着順に分けることになりましたと。いよいよ朝になり、一番早く着いたのは、これなんていうの、未蔵島お蔵島の神様でした。お蔵島は最も多くの配分を受け、次は新島、3番目は八丈島、4番目は三宅島、5番目は大島でした。水は次々と配られ、最後に利島の神様がやってきた時には水がほとんど残っていませんでしたと。それを見た利島の神様は怒り、わずかに残った水に飛び込んで暴れ回りましたと。その水が四方八方に飛び散り、神津島では至るところで水が湧き出るようになったと言われていますと。この神話は神津島の東名を由来するとともに、生命の源である水の配分を通して地域づくりの道しるべを暗示するものと考えますと。このモニュメントが未来に向けた島づくりの象徴となることを記念するものであると。なるほどな。この寝てる人は誰なんや。この神様がこういろんな神様が会議してたってことですね。一番上の神様は誰なんやろ。それは書いてないか。面白い話ですね。でも別に神津島の神様が怒ったわけじゃないですね。利島の神様が怒って神津島に湧き水がたくさん出たと。すごい話ですね。だから神津島はその先着順の時にも欲を出さずに取らなかったっていうことですね。だから結局欲を出さなかったところが最終的に恩恵を受けたみたいな話ですかね。これは勝手な僕の想像です。僕たちもありますよね。なんかね、利益ばっかり追求してね、欲深く言って最初はね得したような気がするんですけど、結局生き残ってるのってそういう欲をあまり出さない人だったりするんですよね。 YouTube 界でも結構同じことが言えるのかなと思ってます。結構欲を出してガンガンこう再生数取りに行って、一瞬はねなんかこう花火あげるかもしれないですけど、結局いつの間にか消えてるみたいな。商売でもそうですよね。僕もネットショップのねコンサルとかさせていただくときになんかこう華々しく大ヒットみたいなね、楽天市場総合1位みたいな感じですごい華々しい成績を上げたとこっていうのは結構後から消えちゃってる
部分もあって、もちろんねバイヤーとしてもう悠々自適に暮らしてる人もいると思うんですけど、それよりは欲を出しすぎず目の前のことに粛々とこう取り組む姿勢がね大事だったりするんかなと。そんなことも教えてくれるんですね。勝手な解釈やけどわからないですか地元の人に何の神様ですかって聞いたけど分かりませんって言われました。無念です。それではねちょっとバス停の方向かいますか。いやなかなか楽しめましたね。小さな島なのにいろいろと見応えがあって楽しめましたね。1泊2日でも十分楽しめますし、2泊すればなんかゆったりと過ごすことができるのかなと。僕みたいになんかバタバタせずに過ごすことができるんじゃないかなと思います。さあ温泉楽しみですね。この観光協会とかねバス停があるところにヨッチャーレセンターっていう、ここもランチとか食べれるみたいですね。なんかテイクアウトのコーヒーみたいなマークもあるんでコーヒーも飲めたりするんじゃないですかね。ちょっと見るだけ見てみようか。1時からでした。まだ10時49分でした。早すぎてもあかんのか。今日はどっちなんやろな。船こっちなのか湧き水があった方なのか。やばいな、バス現金かな。さっき現金使ってしまったな。あそこか。ここですね。ここでなんか QR 読み込んでこの自転車も借りれるみたいですね。電動付き自転車借りれますね。これで行ってもいいんですけどね。バスで行きましょう。もうしんどいもん自転車乗るとか。今日式根島の方で乗るしな。これですね、バス停もう11時ですね。これで乗ります。バス来たー。バス来たー。200円。小学生未満無料。これ保養センターまで行きますか。ありがとうございます。お金は降りるときですか。はい。ありがとうございます。ありがとうございました。さあ今日は空いてますね。受付2階ってなってます。はい、露天風呂の方に行きたいと思います。露天風呂の方はね、スマホとかカメラ持って行っていいって言われました。水着着てるんでね、他のお客さんに映らないようにちょっと行きますね。日焼けしそうやね。おお、すごい。いいっすね。めっちゃいいじゃないですか。これはいいよ。景色眺めながら入る最高ですね。よかった。昨日閉まってたんでね、どうなることかと思いましたけど、最高の演出。なんかすごい、なんていうんですかね、めっちゃ体回復してるような感じが。素晴らしいっす。お年寄りの方が結構来てます。こっち側もあるんですよ。こっちは大露天風呂なのかな。さっきのとこ小露天風呂って書いてましたね。ここか。本当はここもやってるんかな。展望露天風呂もある。めっちゃ日焼けしそう。それだけがネックっすね。
あ、これも絶景ですね。ここからこう眺められるんや。素晴らしいですね。こんなマッサージ機とかもできるんですよ。タダでできるんかな。あ、なんかタダでできるっぽい。あ、最高やな。あ、タダで使える。昨日の筋肉痛を癒してくれ。冷やし中華を始めましたしてるじゃないですか。おすすめ。海鮮丼行こう。海鮮丼楽しみですね。味噌汁は特別すごいとかじゃないですけど美味しいですね。うまっ。豆腐もうまそう。うまい。明太子ソース。金目鯛のいただこう。分厚くてうまい。ご飯の量がめっちゃ多いですね。もしかしたらね、今日夜食事難民になるかもしれないですよ。今から式根島行くんですけど、式根島の2つだけある飲食店がどっちも休みっぽいんですよ。やばいっす。酢飯が結構酢が強調された酢飯ですね。うん、特徴的。醤油を多めにすると美味しい。うん、最高ですね。12時29分でタクシーに迎えに来てもらいました。あれかな、あれタクシー、あんなでかいタクシーで来てくれるんですよ。森岡です。お願いします。めっちゃいい天気。漁港に到着しました。初めて船乗るんでちょっと手続きは分かんないですね。また荷物が重すぎて1回乗るたびにこの1000円の手荷物券を買わないといけないです。無念です。港まで送迎してくれます。これに乗るんすね。楽しみですね。ありがとうございます。ああ、すみません。ありがとうございます。なんか調べられるんかって。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。これ荷物は僕だ。一番後ろに。一番後ろ。
ジェットホイールなんでなんか飛行機っぽいですね。警察の方に荷物持たれたからなんか怪しいってチェックされるんかと思ったらめっちゃ手伝ってくれたし、警察官があんな港の橋を引っ張るのもやるんですね。警察の仕事は幅広いですね。動き出しましたね。ぶっただけ確認して。あ、すいません。シートベルトしてません。手振ってくれてますね。さすがに警察はほらだってTake another chance on me till we're old and wrinkly. You don't need a thing now, as long as you have me. Oh, the look in your eyes got me feeling alive, the good life. Oh, the touch of your skin, we can only win. Yeah, that's right. We can live forever, you and I. Keep on driving till the sunrise. We're gonna be alright. 神津島の旅の後は癒しの島式根島に行ってまいりました。ここでもとんでもないドラマが生まれまして、ぜひ別動画で見ていただければと思います。こちらも最高の島になっておりますよ。いかがでしたでしょうか。神々が集う島神津島、東京からねたったの45分でこんな素晴らしいところに行けるとは、なぜ皆さん行かないのでしょうか。ぜひ今のうちにこの大人の穴場旅行神津島に行ってみてもらえればなと思います。このような動画をもっと出してほしいと思ったら皆様のいいねコメントをお願いいたします。メンバーシップではここでは絶対に言えない旅の裏話や近況報告などをさせていただいております。メンバーも続々増えておりますので皆様の参加をお待ちしております。 LINE 登録でお得な情報を配信いたします。登録お願いします。僕と一緒に仕事したい方はぜひ気軽にメッセージください。詳しくは概要欄をご覧ください。人気のキルリュックモーリーショップで買えます。旅行にめちゃくちゃ便利です。皆さん旅行行くのにキルリュック使ってますか？これ今僕着てるんですけど見てください。これパッと見そんななんか物入ってるように見えないですけど実はめっちゃ物入ってます。財布はここに入ってますし名刺パスポートイヤホンも必要ですね。急にスイッチやりたくなったら Nintendo スイッチあります。で対戦したいなって言ったらもう一本入ってます。それ入れても薄いんです。そして鍵ね、車の鍵つけたりとか財布だったりとかも入れることができます。財布何個入れんねんって話ですけどね。そして外側にももちろんポケットも2つついておりまして除菌シートだったりとかも入れれますし、なんと後ろにですねペットボトルもですねこう入れることができるんですよ。これだけでもめっちゃ入れやんって思うけど、なんとこの後ろにですねパソコンまでね、これだけ物が入ったらもう旅行先でご飯食べに出かけよう、でもスイッチやりたいかもしれんし仕事ももしかしたら入るかもしれん、喉も渇くかもしれんみたいな、そんな心配性なあなたでも全部入れていきます。リュックとか背負ったらスリにあったり怖いじゃないですか。キルリュック旅行する人には絶対必須です。旅は自己投資。僕のことをもっと知りたい方はサブチャンネルもチェックをお願いいたします。